ましょうか。というわけで、リスペクトアナティッククライシスへようこそ、トシキでーす。パフパフー。というわけでですね、こんじゃす、こんじゃす。6月、また日付を忘れたわ、6月24日ですかね、日曜日の夜、皆様いかがお過ごしでしょうか。今週はですね、前回に引き続き、雨の曲特集第2夜ということでですね、前回見ていただいた方もいらっしゃるかと思いますが、見ていらっしゃらない方はですね、YouTube に前回のが上がってますので、そちらをまた見ていただきたいと思います。ですね、以前その Twitter の方でですね、雨の曲やってほしいやつをちょっとリクエストあればくださいってことで投げたらいっぱいいただけたということで、それを前回からやってるんですけども、今日もですね、ファナティック、そして鈴木さんの曲を交えながら、皆様のリクエスト曲にお答えしていこうかなと思います。ただニコ生だから言いますけども、いかんせん私一週間ちょっといろいろバタバタしましてね、地震のこととかもあったりして、一週間ぶりに今日ギターを持ちまして、今日やろうかどうかすごい悩んだんですけどね、まあ、ちょっと一日でなんとかちょっと追い込んできましたので、どこまでできるか分かりませんけども、今日も最後まで、今日も10時50分までかな、よろしくお願いします。梅雨のこんな時期にぴったりな曲をたくさんねやっていきますので、まずは、1曲目は石崎トムのカバーで、雨のち君が咲くをやりたいと思います。では聴いてください。所有してない、そんな日にきっと出会った、要するに運命だとか必然とか信じるタイプで濡れてる頬は透明かい涙かい、笑う君が見たい、晴れてる日の君が見たい、ダンスもうまく踊れないけど、ピアノもうまく弾けないけど、その想いは誰にも負けないって気づくするよ、初めて出会った日は多分二人にとって最悪の日だったから、きっとこれからは晴れの日が続く、世間から見た僕ら空おかしな関係なのでしょうか、食べちゃいたい、話上手ではないけれど、空気もうまく読めないけれど、君の好きなことは全部わかってるつもりさ、明日が見えない時代で、曇りが見えない時代でもね、きっと世界は君の笑顔待ってるから。
作られる。ダンスはうまく踊れないけど、ピアノもうまく弾けないけど、この胸にはいつでも君が溢れてる。それでは2曲目ですね。ここからはちょっとリクエスト枠に入っていくんですけども、まず1曲目は、初挑戦です。ウーバーワールドのレイニーという曲をやります。ウーバーさんやるのはね、初めてな上に、聞いたこともなく、非常に難しかったんですけども、ね、どこまで再現できるかは、ちょっとわからないですけどね、ちょっと我流でやってみたいと思います。では聴いてください。ウーバーワールドのカバーで、レイニー。
でレイニーでした。ありがとうございます。難しすぎます。はい、非常に難しいですね。こんななかなかねムーディーな曲をやることが普段ないもんで、マスカレードインザルームとかね、ファーティックのああいうのは得意なんですけどね、なかなかあの難しいもんでですね、ちょっと待ってね、間違えた、拡散、よし、では、曲が多いもんでサクサクといきたいと思います。次の曲はですね、アニメ幽遊白書のエンディングテーマにもなっておりました、太陽がまた輝く頃という曲をやります。その曲もね、すごいあの雨が似合う曲になっておりますので、お楽しみいただけたらと思います。ではいきます。相当は
たくさんありがとうございます。懐かしいですよね、これもね、リクエストいただいておりましてありがとうございます。いやでもね、本当に今回はその質問箱っていうねアプリでいろいろリク投げてもらったんですけど、前も言いましたけど、その誰が送ってきたかが全然読めなかったのでちゃんとこう見ていただけてる方に届いてるのかなというのもちょっと不安になりつつっていうのもあったんですけど、今のところはどうですかねまあね、でも雨の曲をたくさんやってて思ったことがあるんですけども、まあ雨切ない曲が多いじゃないですか。特に男性目線の曲って結構もう失恋してるんですよ、大体の歌って。雨の曲ってでも大体の主人公は傘さしてないしもういろんな曲聴いてたらお前風邪ひくぞっていう人ばっかりでですね、もうなんか途中から笑けてきてしまいまして、そういう気持ちで聞くともうなんかおちゃらけてしまうんでなんかね、餃子ねなんですけど、はい。でもなんかしまいには傘はいらんって言い出すからね、この人たちは。なんならもうね、こう私のもう世界は今私が中心にいるぐらいの感じですごい主人公は病んではるんでね、まあ気持ちはわからんでもないけどね。ではではちょっと喉のコンディションが微妙な状態でこの曲を歌うのはかなりちょっとハードルが高いんですけど、またちょっと初めて尽くしてですね、初めて今回シドをカバーさせていただくことになりまして、今まで何でしょうねこの手の何ですかビジュアル系はちょっと避けてきてたんですけど、いや嫌いとかじゃなくてね、聞くんですけど歌難しいんでね、ちょっと僕にはキーが高い曲なので、ちょっとまあリクいただいたのでチャレンジしてみようかなと思います。では、これもあれかな、アニソンですよね、ハガレンかなんかの曲だったように思います。シドのレインをやります。君が笑う
する向かう先は向きじゃなくて次ばかり追いかけた慰めから駆け遅れた君と恨めしく怖がりな僕そろそろかな手探り疲れた頬を違えてしまいましたけども、指導のメインでした。ああ難しい、難しいですよ、本当に。もうでもいろいろやっててやっぱりね、こういうなんていうんですかね、ちょっと歌謡曲っぽい雰囲気のメロディーはやっぱ得意だわってちょっと思った自分もいたんですよ。歌いやすいというか入りやすかった、すごくね。やっぱりビジュアル系みたいなそういうのは合うんでしょうかね。嬉しいやら悲しいやら。さあ次どっち行こうかな。じゃあここで、すごいプラス思考ね。そうかな。いやでもね、何でも前向きに捉えないとね、何でもね。あまりこうネガティブに言ってもね、ほんと最近ね、そのネガティブ思考をなるべく、いやあるんですよ、ネガティブになることもすごいいっぱいあるんですけど、ツイッターとかでね、昔は本当に僕毒ばっか入ってたんですけど、やめたんですよ、もうそういうの。もう見てる人は不愉快だなと思って、多分ね、多分だけどね。いや僕は好きに吐きゃいいんでしょうけど、見てる方はまあ意識しなかったら別に問題ないと思うんですけど、まあ何の得もないしねっていう。じゃ誰も得せへんやったら自分も得せへんよねっていう。毒吐きまくりだったんですね。そうですよ、僕はもうミスターネガティブマンだったんでね。ちょっとなんかあったら僕が悪いんだみたいな。そういう男だったんで。ね、ミミッチーですよね。というわけで、そんなミミッチー男の曲ばっかりですけどね、今日のアメソングは。はい。じゃあ次はハマティッククライシスのね、これをやらずして雨の曲を終えてなるものかということで、レイニーメリーゴーランドをやりたいと思います。雨に濡れる街、二人も別に来た恋、思い君はあの時泣いてたの君はずっと見えずに
ということでですね、レインという曲名はね非常にたくさんありまして、さっきのシドの曲もそうなんですけどね、先週のグレーのデビュー曲レインもそうなんですけど、シャムシェードにもレインという曲がありましてですね、これはまあこれまでにやった曲の中でも随分ロックなナンバーなんですけど、もういきなり A メロで雨の中で傘もささずに佇んでるっていう歌詞が出てきて、ちょっとプーって笑って思ったんですけどね、まあ失恋を非常に爽やかに歌い上げる曲なんですけど、なかなかねアコースティックでやるの難しかったんですけど、ちょっとたまたま今マイクロヘッドホンズのボーカルさんがなんかカバーアルバム出して、そこにこの曲のねレインのカバーがあって、それをちょっとパクらせてもらいましたので、ちょっとやってみたいと思います。
ました。ありがとうございます。未練たらたらか本当に。あ、でもこの時期のビジュアル系がこんなん多いのをずっと着てますよね、今の時代もね。すごいですよね、もういつの日も男はバカですよね、本当に。全く。そしてさらに、失恋に拍車をかけた曲をね、昔から未練たらたらでさせん。いやーでもね、割とね、僕もそうなんで。あんま言いたかないけどね、僕もそうなんで。結構引きずっちゃうんでね。すごいですよね、なんか、女の人、僕の勝手な偏見ですよ。女の人はね、別れる間際はすごいギャン泣きするんですよ。でも男は別れる間際はすごいなんか、凛としてるんですよね。なんか、かっこつけてるというかね。それがね、逆に別れてからは、男の方がこう、未練たらたらになって、女の人はもうスパーンって、向こう行っちゃうんでね。もう、怖い怖い。そういうのを何回か見てきたんですけどね。それでは、そんな失恋ソングの、これ代表作じゃないですかね。これもちょっと初めて歌うんで、サザンの津波を得るんですけども、桑田感を出すと、こける気がするので、もう桑田感ゼロで、もうオリジナルでいきます。いや、思いを込めて歌いたいと思います。風に戸惑う弱気な僕。もう一回言っていいですか？では、いきます。風に戸惑う弱気な僕、通りすがるあの日の影、本当は見た目以上涙もろい過去がある。止めど流るさやか水よ、消せどもゆる魔性の火よ。あんなに好きな人に出会う夏は二度とない。人は誰も愛求めて闇にさまよう定め、そして風まくせ、弱情け、オースイートメモリー、旅
死ぬまで好きと言って鏡のような夢の中で微笑みを触れたのは彼好きなのに泣いたのはなぜ津波様でした。ありがとうございます。いや、桑田バイオリン好きとかそんな照れるじゃないですか。ありがとうございます。ありがとうございます。恐縮です。いえいえいえ、とんでもないですよ。もっともっと掴んでいきたいですよ。もうね、こうしてあげたいですよ。もう本当にもう何を言わせるんだっていうね。はい、いや、ありがとうございます。もうこういう曲は本当にあの歌っててすごい楽しいというか気持ちいいというかね、いい感じで歌えるので個人的にはお気に入りなんですけど、いえいえ、じゃあちょっとあの一曲尺が余ってしまったので個人的にやりたい曲やっていいですかね。ね、せっかくなのでちょっと宮本浩二さんのね、僕の好きなアーティストのあのカバーをやりたいんですけど、雨の丘にてという曲をちょっとやりたいんですけども、この曲はどっちかというと、まあ、ラブソングに近いかな。あの、一人でいるより二人でいいよねっていう、そういう曲なんですけど、ロストごめんなさい、まだ覚えてないんですよ。今後やっていくつもりにはしてますので、ロストぐらいしか覚えてないです。じゃあちょっと、宮本さんの雨の丘にてやりたいと思います。風にひらひら流れて明日を
行きたいと思います。ガーティックでライフ。5分10分ぐらいしてから前回同様ちょっとおしゃべり枠10分ほどやりますので、
来れる方またよかったら見に来てください。では、次回の予定とかもその時に話しますんで、では、今日も、メガネ侍いたらなんか決め台詞、思いつかない、また来週